ちは、広瀬真希です。チャンネルヒロをご視聴いただきましてありがとうございます。今日は車をディーラーに修理に持ってきました。すごいこの車ね、これ見て見て、ナビのとこ、これ上からさ映して、どうやって映してるんだろう。これバックで入る自分の車の姿がこればっかり見てたらさ、ちょっと端っこ寄りすぎちゃったじゃん。すごい。ほら、こっちへ切って、こんな感じ。ほら、後ろもすごい映ってた。で、こうか。面白い。正面の車でしょ。すごい。なんじゃこりゃ。なんじゃこりゃ。すごいこれ。ねえ、しょしくん。こんにちは、広瀬真希です。チャンネルヒロをご視聴いただきましてありがとうございます。今日は先日修理に出した車を取りに行ってきます。はい、始まりまして、もう皆さん待ちますという感じだったと思いますが、CX シリーズかっこいいよね。ねえ、見て見て、あれ CX5 も結構大きいよね。ねえ、しょうしくん買ってよ。あれがいいよ。あれ買って。あ、でもあれだね、一緒だ。レミオと中一緒。しょうしくんも飲んで。さ、脱着だけでさ、約8万とかさ、高いんだね。オイルオルタネーターか、これも4万。部品代。じゃあしょうしくん行きましょう。